ンティウォッチマンのショップ、丸ごと委託です。セイコー、スカイライナーの懐中時計デートモデルです。文字盤はオープンフェイス。極光仕上げのシルバーダイヤル。アラビアインデックスにペンシルハンド。3時1に実用性に優れたデートが配されたシンプルでオーソドックスな風貌です。ケースは PDP、パラジウムメッキ。保管品ですので、綺麗な状態をキープしています。精度も良好。当時のチェーンも付属します。歴史と伝統を誇る人気の懐中時計です。